よそ者だ。こら、そういう言い方しちゃダメって学校で習ったろ。そうだった。こんにちは。こんにちは。この新しい建物、学校？そうだよ。村長さんが作ったんだよ。村の将来のためにね。学校か。町のものに比べたらささやかすぎるだろう。そうなの？俺の育った村にはなかったから、ちょっと憧れだったよね。ゴドジン村長のスランジです。こんな辺境まで、どんな用で？仕事で辺境の食べ物について調べてるとか、そんな感じ？それはご苦労なことです。幸いこの村は大きな飢饉には見舞われていません。それどころか前より豊かなくらい。村長のおかげでな。必要なものがあったら遠慮なく言ってくれ。また自分の手柄みたいに。いい村だな。ちょっと伊豆地を思い出したよ。スレイ。分かってる。手分けして教皇様の手がかりを探そう。どうした？難しい顔して。妙だな。この村かなり豊かみたいだ。いいことじゃないか。なぜかが問題。収入源か。そう。周りは農業にも狩猟にも適さない痩せた土地だ。街道沿いでもないし、特別な産物もないっぽい。変だろ。普通なら真っ先に飢饉に苦しむような村なのに。わけがあるんだろうな。何か。ゴドジンって幸せそうな村だよね。ええ、前向きで活気があって、みんな家族みたいだね。けど天族の加護は感じないな。はい、加護天族は不在ですわね。一時はかなり荒れていたようです。それを今の村長さんが立て直されたということですわ。だからみんな村長さんを尊敬してるんだな。そうなのでしょうね。ここは随分貧しい土地のようですし。うん、誰にでもできることじゃないよ。ロゼさん、どうかされました？あ、ごめん、ちょっと考え事あって。もうちょっと調べたらちゃんと話すよ。どうしたの、エドナ？別に、ニボから受けた屈辱を思い出してるだけ。そうなんだ。そんなことより、村の奥に遺跡があったわ。相当古くて凝ったものみたい。古いってどれくらい？多分クローズドダークより前、私より年上かも。ってアバロストの調律時代？本当なら超貴重だよそれ。あれ、エドナって何歳？何？何でもないです。デゼル、教皇様の手がかりあった？いや。そっか。なんか分かったら教えてくれ。違和感が一つ。あの村長、妙なものを身につけていたな。メガネ？レンズなんて貴重品なかなか出回るものじゃない。持ってるのは貴族とか聖職者とか。しかもスランジは新参者らしい。状況証拠は揃っている。まさか村長さんが。可能性を言ったまでだ。事実かどうかは知らん。調べてみる。ありがとう。別に。何？いちいち礼はいらないと言ったんだ。わかった。遺跡がある。スレイ、奴ら村長を捕まえに来たんじゃないのか？冗談じゃねえ。村長がいなくなったらゴドジンは。心配はいらんよ。聖域に入れさえしなければ大丈夫だ。
誰が。一回戻ろう。村長さんから汚れが。なんで。答えはあの遺跡にあると思う。だな。結構うまくいったかな。うん。村の将来のために学校を作る。なかなか賢明な判断だね。学校か。通ってみたかったよな。うん、私も。ロゼも？ずっと旅暮らしだったからね。風の骨のみんなが先生代わりだったんだ。ロッシュなんてああ見えてすごい達筆だし、文学にも詳しいんだよ。へえ。エギウもいろいろなことを知ってそうだ。うん、格闘術や忍び込みの仕方を教えてくれた。ま、体育の先生だね。物騒な体育だ。俺とミクリオも同じ、イズチのみんなが先生だったんだ。思い出すな。ジージの礼儀作法の授業が厳しくてね。おかげでミクリオがこんな感じになったわけ。クレーはあんまり覚えなかったんだ。そうでもないけど。そうだろ、天意見聞録ばかり読んでて困った。ミクリオも似たようなもんだろ。僕は歴史と古代語の勉強を兼ねてだよ。俺だってそうだ。要するに今と同じってことね。まあね。だから寂しいことはなかったけど、もっと大勢と勉強したり遊んだりしたかったなって。わかるな、その気持ち。崩れた入り口か。見るだけ見てみようよ。どかすのは無理だね。そうでもないけど。エドナの術なら試してみてくれ。やってあげてもいい。ミクリオがエドナお嬢様、どうか岩をどかしてくださいって頼むなら。おい、ふざけてる場合じゃ。手がかかるのよ、エドナお嬢様はね。根に持つな。ほら早く言いなさい。エドナお嬢様、どうか未熟な巫母に代わって岩をどかしてくださいませませって。増えてるぞ。早くしないともっと増えるけど。エドナさん、意地悪はその辺にして。この岩をどかしてほしいんだ、エドナ。お願いします。スレイはいいのよ。俺もいつの間にか力を貸してもらうのを当たり前に思ってたかもしれない。そういう心のせいで汚れが広まるのを見てきたのにな。感謝を忘れちゃダメなんだよな。天族を祭るにも、仲間と旅をするにも。いいわ、私の巨海の腕をあなたに預ける。スレイに冗談は通じないよ。よーし、未熟な巫母に代わって岩をどかしてみるか。それも言うのか。ほんと冗談通じない。すげえ威力。そう。なんだここ、倉庫みたいだ。倉庫なんだよ。近頃貴族の間で流行ってるこれのね。エリクシール。偽物だけど、なんか体が熱く。偽エリクシールって需要競争薬だから。しかも結構な依存性がある。一回売れば需要が保証される。悪質ね。そんなものが教会のお墨付きで売られているのですか。
証明書はローランス教会の印が押された本物なのに、売上金はこの村に流れ込んでた。調べたお金の流れってそれか。ゴド人に本物の証明書をかける人物がいるとすれば、失踪した教皇様。村の資金源も説明がつくね。村長の汚れの理由も。共犯か、もしくは村長が教皇か。貴様らどうやってここに。こいつまさか。まさか村長か。俺と私らの前に敵はない。え、村長じゃない。やっぱり村長さんを捕まえに来たんだな。そんなことさせねえ。やめろ。一体何があったんだ。あなたはマシドラ教皇様。調べはついているのだな。なんで教皇様がこんなことを。聞きたいのはこっちだ。なぜ私が教皇などという望んでもいない仕事をしなければならない。私が聖職に就いたのは家族にささやかな加護を与えたかったから。ただそれだけだったのに。でもあなたを慕っている人は大勢います。騎士団のセルゲイたちだって。分かっている。だからできることを必死でやった。自分を顧みず皆のために何十年も。その結果、気がつけば家を顧みない男と憎まれ、私の家族は跡形もなくなっていた。私は一体何のために。アイランドとの戦争には関わったの。戦争も国も民も全部投げ出して逃げた。全てがどうでもよくなったのだ。死ぬつもりでも両さまよい、動けなくなったところを彼らに救われた。ゴド人の皆は私に何も求めず、ただ家族のように接してくれた。それで村のために働こうと思われたのですね。偽エリクシールを売りさばいてまで。帝国も教会も知らん。卑怯者と言いたければ言うがいい。今の私は家族のために生きている。家族のためか。同情はするよ。けど教皇を連れ戻さないと。碑文を読まなきゃ気力が得られないし、セルゲイたちも枢機卿に対抗できないよな。ですが村長さんの人望と手腕がなかったら、加護のないゴド人はどうなってしまうか。わかるけど、同じことはペンドラゴにも言えるよ。そもそもこいつが逃げたのが原因、責任を果たさなくていいわけ。何か方法があるんじゃないか。碑文を読んでもらってゴド人に戻るとか。騎士団や教会があの状況では。この人を解放してくれるって思う？村長、村長さん。安心して、俺の用事はもう済んだよ。みんな落ち着いてくれ。
心配はいらない。この方は本物の同志だよ。同志よ、一つだけ分かってください。村の皆に罪はない。全ては私の。俺は事情を知りたかっただけなんだ。だから帰るよ、このまま。いいかな。わかんない。けど、スレイがこの人を信じたのはわかった。だから、いいよ。ロセさん。あるのかな？白でも黒でもないって。セルゲイさんたちもきっと理解してくれますわ。問題は数奇教の領域にどうやって対抗するかだよ。それなんだけどさ、解読できないかな。碑文の暗号か。自分で解く気？無茶じゃないだろ。人が考えたものだし、何より面白そうだ。そうだけど、せめてヒントくらい教えてもらわないと。どうしよう、こちらへおいでください。ここ何かを掘った跡っぽいな。この赤い石じゃない？石製鉱ね。石製鉱？珍しい鉱物ですわ。地の栄養素が結晶したもので薬になるんですが。本で読んだことがある。毒性も含むから扱いが難しいんだっけ。あ、そうか、これが偽エリクシールの材料なんだな。同志に四つの秘力あり、すなわち地水火風。祖は最下の剣手に対する剣なり、世界に試しの祠あり。同じく地水火風。祖は力と心の試練なり、力は心に発し、心は力を収める。真力合せば汚れを払い、心力におもるれば己が身を焦がさん。試せや同志、その意を奮いて。答えを同志、その意をとして。秘力の秘文暗記してたのか。すごい。全然意味わかんないけど。つまりだね、四つの力を得られる四つの場所がある。そこの試練に合格しろってことだね。うん、了解。その場所を探せばいいんだね。いや、てかまさかここが。そう、ここが火の試練神殿イグレインです。入ってもいいかな。ってここまで勝手に入っちゃったけど。試練の神殿は死の危険を伴う場所とされます。それでも行くよ。秘密の神殿見てみたいし。お行きなさい、若き同志よ。ここはあなたのための場所です。